Bonjour, ça va? 皆さん元気ですか？今日はフランスのファッションとフランスの化粧品についての話です。それにちょっとだけヒップホップについての話もします。じゃあこれから始めましょう。フランスのファッションとブランドはすごく有名だから、フランス人はみんなこういう高くて有名なお洋服着てると思ってる日本人が多いけど、本当は全然違う。パリはまあちょっと特別な街ね。パリ以外のフランス人、大体みんなブランドはあまり買わない。なぜかというと、高いから。で、フランス人は日本人よりあまりお金持ってないから、できるだけ安いお洋服の方が買いたいという理由です。実は日本に来て一番びっくりしたのはフランスの店じゃなくてごめん、日本の店によくフランス語で書いてあるけど、大体間違ってるフランス語ばっかりだから、見てちょっとびっくりするね。本当に全然違うから。でこういう間違ってるフランス語だけじゃなくて、時々イメージも違う。マキヤージという言葉していますか？意味がわかりますか？マキヤージの意味は化粧。それはフランス語ね。マキヤージを化粧のことはちょっと難しい。私はそんなに詳しくないから、ただ簡単な説明したいだけね。日本人の女性はよく化粧する。何か日本の文化みたいで、仕事に行く前にやっぱり化粧した方がいいみたいだけど、フランスの場合は逆。そんなに化粧しない方がいい。それか化粧したら薄くした方がいい。その濃い化粧したら意味は全然違う。意味は私は軽い女性か、私は何か、不真面目な人、そういう悪いイメージがする。だからパーティー、それか誕生日、それか結婚式の場合は多分化粧するかもしれない。でも普通の生活だったらそんなに化粧しない。それが本当に薄くするだけ。こういう質問によく来るから、今のビデオで答えたいね。フランスの有名な音楽、大体何ですかっていう質問がよく来る。まずは私は最近はあまりフランスの音楽に興味がないし、全然ちょっと気づかないからそんなに詳しくないと思うけど、知ってることは最近やっぱりフランス人はアメリカ、ね、外国の音楽の方が好きみたいで、フランスの音楽だったら大体ヒップホップ、フランス語だったらラップというね、ラップというそのヒップホップとラップはほとんど同じね。人によっては違うと言うけど多分違うと思わない。それにじゃあどんなヒップホップは有名かというと、私の世代だったら一番有名なグループだったらMC ソラー
で、私は南フランスの人だから、やっぱり I am I am I am というヒップホップのグループ、すごく有名。今日のビデオはきっと日本語の方が多いから、ちょっとだけフランス語の言葉習いましょうか。じゃあ、フランス語で音楽、何というか知っていますか？英語と同じ。ミュージック。ミュージック。だけど、書き方はちょっと違うね。その後、化粧。フランス語で、マキヤージ。OK。その後、ファッション。ファッション。La mode。La mode。で、じゃあ今日はここまでです。ありがとうございます。またね。